はじめまして、クラブナンバーナインの日向日向です。ホストになったきっかけは、僕昼食をやめて、でちょっと時間が余ったんですけど、他の仕事をしながら何かバイトをしようと思った時に、週シフトでユーズキックバイトをいろいろ探してて、僕昔からバイトをいろいろやってたんですけど、すごい立つのが辛くて、座れる週シフトのバイトないかなと思った時に思いついたのがホストで、それがきっかけでホスト始めました。とりあえず自分が楽しむことを僕は第一に考えてるので、ちょっとわがまま怠惰なのかもしれないですけど、あんま嫌なことはせず自分が楽しむことを第一に考えてて、自分が楽しかったら一緒にいる女の子も周りも自然と楽しんでくれるんだろうと僕は信じてるので、まずは自分が楽しむことをモットーにやってます。と僕の趣味はホラー映画で、3年前くらいサラリーマン時代に映画会社で働いてたっていうのもあって、昔からずっとホラー映画が好きなんですけど、一日仕事が終わって寝る前に1本とか、あとお昼ご飯食べて時間が空いたら1本見てたり、毎日ホラー映画見てます。家の中も映画のポスターとかグッズで飾ってあった部屋の中にもホラー映画が大好きなんで、それが唯一って言える趣味ですね。昔からレギュラーになれなれと言われてたんですけど、サラリーマン時代とかに、かなりブラックで自分の時間は自由に使いたいなって思ったのがきっかけで、まずサラリーマンを辞めてて、自分の好きな時に好きなことをしたいっていう、かなりわがままなんですけど、それが絶対なんで、僕はレギュラーにせずバイトで居続けて理由の一つなんですけど、強制されなきゃやらない人と、逆に強制されるとできなくなっちゃう人が僕いると思ってて、僕は逆にその毎日出勤しなさいって言われると多分どっかでサボっちゃうんですけど、じゃあ自由に自分の責任で自己責任で自由に出勤していいよってなったら、逆にこういっぱい出勤するタイプなんで、僕は今のバイトって立場は、今後も多分変わることもなくて、なんでその役職はバイトでつけないんですけど、その幹部補佐とか代表とか副主任とかにはつけないんですけど、そういうのも僕は一切興味なくてみんなで楽しく毎日送れたら僕はもうそれだけでいいので、別に偉くなろうとも思わないですし、上に立ちたいとも関係なく背中を見せて売り上げ上げればついてくる後輩はたくさんできますし、別に役職に就いたからどうとかっていうのはないんで、店の上に携わることはできないんですけど、僕は売り上げでしと、あと後輩にいろいろ教えたりとかでしかお店を助けることはできないんですけど、そうです、それ全部踏まえて僕は役職にも興味がなくて、だから代表にもなりこもなくて、で時間も大切にしてるのでバイトを変える気はないっていう、でもこれは今後もずっと変わらないと思います。映画会社のデザイナーのテッドとかミニオンとかユニバーサル映画専門なんですけどのポスターのデザイナーをやってて、そこから電通の人と仲良くなって、ディレクターので転職、その人の紹介で転職することになって、なぜか映像に行っちゃったって、 CM 会社に行って、でもそこがもうめちゃめちゃブラックでやめました。でもホスト最初の方はフリーでもやってました。めっちゃその仕事は来てたんで、フリーで何個か仕事はしてましたけど、もうそんな暇なくなっちゃったんで、なんで自分のイベントのポスターとかは映画のポスターっぽく自分で作ってて、なんか今の行きたい時に行きたい場所行けるんで、バイトなんでいつでも休めますし、例えば映像をやってた時にカンパゲデータを届けに行く時とか、原宿のどっかに届けに行きますって言うと、お昼とかに届けに行くじゃないですか。そしたらこうすれ違うんですよね、キラキラしてる大学生とか、すれ違う、でみんなは遊んでそこにいるわけで、僕は会社に縛られてそこにいるわけじゃないですか。なんで僕今ここに行けないんだろうみたいな、なんでここで遊べないんだろうみたいな、いろいろ考えてずっと、いやマジでもったいなって思ったんでやりました。グラフィックデザインはでも仕事にしたいと思わないです。面白いんでやってて、面白いもんはあんま仕事にしたくないんで、もうや
んなことはないのかな。もしなんかホストに本当に飽きてなんかちょっとお金稼ごうと思った時に、まあ、手に職がちゃんとあるんでまだその時になんかできたのかと。なんか第一その時間の余裕だったらぶっちゃけ作ることはできるかもしれないですけど、脳みそとか精神的な余裕空き容量が多分ないんで、その会社辞めた後すぐアパレルブランド経営してたんですけど、それが、まあ、大体でも50、60くらい月はそれで稼いでて、それでなんでホスト始める時も精神的にはめっちゃお金も余裕あったんで楽にできたんですけど、途中からホストで売れ出してからそのアパレルブランドの方は置き去りになっちゃうじゃないですか。それを考えながら続けるともう頭の中に常に端っこにあるんですよ。あれやんなくていいのお前みたいな、ブランドの方途中止まっちゃってやんなくていいのみたいなのがずっと頭のどっかにあって、耐えられなくても一切やるのやめたんですよ、ブランドの方は。で僕2個無理ですね。ビレッジヴァンガードに目つけてもらったのがきっかけで、ビレバンに置かれてっていうのが結構大きかった。ベースで売ったりして、あとはそのツイッターで拡散したりして、それをビレバンの人が見つけて Gmail が来て、ホストっていろいろ縛りが多いじゃないですか。そのどう思われるとか発言できないことも多いですし、そういう縛りがなかったらめっちゃけフォロワー増やすなんてめちゃくちゃ簡単なんで、もう有名な人にモデルやってもらったりリツイートしてもらったりとか、プレゼント企画やったりとか、ひたすらに全然一瞬で1万とか全然作れる時代なんで、シンプルその何かを言って増やすわけじゃなく、もうプレゼント企画なんてもうそのままフォローとリツイートしてくれるだけじゃないですか。フォロワー多い人にリツイートしてもらったり、フォロワー多い人に写真のモデルになってもらったりしたら、そのフォロワー全員に見てもらえるみたいな、やっぱって感じですね。自分よりもすごい人を使うしかない。いやお金を払ってないです。洋服あげるんで来てください。いやなんか限界があるかなりクローズな界隈じゃないですか、ホストとか夜っていうのは。要は全国に向けれるわけでもないんで、結構歌舞伎町とか南とかまでなんで、まあ難しいですよね。ターゲット変えるしかないです。増やしたいな、ホストという人間じゃなくて、例えば売り上げなんてもう何も書かずにかっこいい人っていうだけで、要は全ターゲットに向けてっていう、フォロワー増やしたかったらもうターゲット変えるしかないです。例えば漫画描いてるやつらとかはホストっていう前に、まあ、もう漫画毎日載せて漫画楽しいって思ってるやっぱ中学生とかも全然フォローしてますし、主婦とかもフォローしてますしっていう、ターゲット絞っちゃうとやっぱ増えないですね、どうしても。僕はもうそんなにフォロワー増やそうと思ってないんで、ターゲットは歌舞伎町だけに置いてるんで、あんまうちのペイとかはめちゃめちゃフォロワー多いですけど、5万とかあれはもう歌い手界隈とかにもターゲットを振ってるんで、やっぱおのずと増えてくるっていう。ターゲット絞っちゃうとやっぱダメなんですよ。突然例えばプロフィールに何も書いてなくてよろしくって書いているやつの自撮りと、プロフィールにホストクラブなんとかなんとか締め割ってるよとか書いてるやつの自撮りじゃ前者の方が伸びるっていう、ホストだけで偏見が多いですしって感じですね。あと売れてなかったら、売れてないホストって一般人よりも下に見られるっていうあるじゃないですか。さらに確認になるっていう、変えた方がいいです。絶対ターゲットは変えた方がいいと思います。僕が実践してないんで何とも言えないですけど、常に考えてたんですよ。なんかなんでこの人こんなフォロー多いんだろうとか、なんでこの人ってなんでこんなツイート数少ないのにフォロワー多いんだろうってバーって見てったら、あれ1個のツイートがきっかけだったりとか、まあいろいろ常に考えながら見てたっていうのはありますね。まあでもその考えることって僕めっちゃ大事だと思って、なんでってその無意識にできるように、なんかすごい手慣れたこととか女の子を落とすこととかって無意識にできるようになんないとやっぱホストは売れてこないんですけど、でも無意識にできない人はじゃあどうすればいいかって意識するしかないじゃないですか。意識して意識してやっと無意識にできるようになってくるわけで、自転車だって最初は意識して重心移動して漕いでたけど、いつか無意識に漕げるようになったみたいな。でその意識するってこれ考えるってことだと思うんですよ。常に何かを、じゃあ今この発言したらこの子はどう思うんだろうとか、今この発言したら女の子お金使うのかなとか、常に頭の中で何かを思考するって僕めっちゃ大事だと思う。そのなんでその SNS に対して Twitter とかのやつに関してブランドの時も今もそれだけは変わってないですね。ずっと何か考えてます。もう彼の顔見たら分かるじゃないですか。何も考えてないですか。何も考えてない、常にぼーっとしてるんですよ。何も考えてない。
そうですね、ちゃんと考えたやつが勝つ世界ですだと思うんですよ。全然、元 J リーガーで売れてるやつもいますし、絶対何か通ずるものあると思うんですよ。土俵が変わっただけで、ルールが変わっただけで、最終的にそこで生き残る人間はみんななんか一緒なんですよ。今までは何もしてなくても自然とこう毎日のご本と過ごしてきたけど、辛いこともなく、サラリーマンの時ってよくよく考えたら死ぬまでもうそこで働くわけで、自分が何か行動を起こして何かを変えないとこの日常って変わんないわけじゃないですか。もしここで僕がそのままだったら、つまんない一生を、つまんないって一生をずっと過ごし続けて生涯を終えるんで、何かしなきゃっていうずっと考えるようになって、そっからですかね。今となっては別に嫌な経験じゃない、サラリーマンっていう時代は嫌な経験とか、そういえば今売れてない人とかもそうですけど、その今をどうするか、その未来でどう生かすかで今の時間に意味をつけれると思う。僕はサラリーマンのなってた時はうわマジ時間の無駄だと思ったけど、今考えるとそういう時間があったから今があるんで、よかったなと思ってます。信念がちょっとでもブレるような信念だったら、それもはや信念じゃないんで、もうその道自体が間違ってると僕は思うんですよ。なんかそのブレちゃうことが間違ってるわけじゃなくて、だったらブレないものを探せばいいだけっていう、ブレることは決して間違いじゃないって僕は思ってるんで、ホストなんて別に 100% 売れないやついっぱいいるんで、絶対いくらやっても、じゃあそいつはどうするのが正解かって、やめるのが正解なんですね。飽きたらやめればいいのかなっていう、でもそれを次の何かで生かすか生かさないかで変わっていくっていう。別にホストを辞めて、例えば全く違う仕事についても、ホストの時の失敗とか成功をその次の新しい道で生かすことはできるんで、頭いいやつらとかなら、なんで全然僕はブレていきますから。残酷な世界ですからね、ホストは。ホストなんてめっちゃ残酷っすよ。ホストってやっぱ珍しい、唯一ホストくらいなんじゃないですか、あんなに面接で人を落とさない仕事って。ホストって落ちる人間いないんですよ、ほとんど。本当に 1% くらいです、ホストで落とされる人間って。でなんでかっていうと、別に掃除させてできたら給料払う、でも給料払う状態になったら店にプラスになってるってことなんで、いた方がいいんですよ、人間は。しかも売れない人間がいないと掃除も進まないので、なんで落とす必要ないんですよ、よっぽどのことがない限り。残酷なんですよ。もっとね、そこ本当にヤバいやつは一回落とされて、一パーのどこ落ちたの、なんで。残酷ですよ、本当に。めちゃめちゃ残酷です。